インドの台所へようこそ。お正月のお祝いがだんだん近づいていますね。家族と友達と親しむ、心をつなぐのは料理です。今日はいいプレゼントになれる可愛くて美味しいラムボールズを紹介します。レッツゴー。チョコスポンジケーキをグラインドしましょう。ケーキをちぎってブレンダーに入れます。粉末になるまでブレンドして、大きめなボウルに入れて、残りのケーキをこのようにブレンドしてください。次は加糖練乳を入れます。溶けたダークチョコ、ダークラム、子供のためにラムエッセンスを作ってくださいね。切ったくるみ、横混ぜます。そしてバター、横混ぜるとコンザイが完成です。コンザイがつかないように手のひらに粉糖をつけます。2センチぐらいの玉を握りましょう。全部のコンザイの玉を握った後、10分ぐらい冷蔵庫に入れておきます。これからラムボールズをダークチョコで塗りましょう。湯煎または電子レンジで溶かします。 2,3 分冷ました後、玉をこのようにフォークで入れましょう。余分のチョコを滴るようにします。それからトレイに盛り付けます。チョコが固まる前に飾りもします。このように全部の玉をチョコで包まれた後、冷蔵庫に冷やしておきます。保存料なしの料理ですので、3日間ぐらい保存できますし、冷蔵庫に入れておくとあと 2,3 日保存できます。この美味しいプレゼントをあげてくださいね。明けましておめでとうございます。登録もお願いします。